今回は強めのペットをじゃんじゃん迎え入れる回です。前回はペットについてほぼ焦点が当たってなかったけど、ペットってそんなに重要なのか？めちゃくちゃ重要ですよ。後半はペットいないとほぼ無理ってレベルです。編集中の私がそう言ってました。あ、イフリート仲間になった。ペースが早い。ちなみに編集中の私は、すでに強敵のまで周回してます。何言ってるのか全然わかんないんだけど。頑張って今回でそこまで進めますので何卒。強いペット集めについてですが、とりあえず闘技場で集めていきます。闘技場は、一定数決まった敵が出てきて、その敵を倒したら次のウェーブに進んでまた敵が出てくるってモードです。ここで倒した敵はお金も経験値も落としませんが、ペットになる可能性は全然あるので、ここでペットを集めていきます。ボスも複数体出てくるので普通にステージ周回するよりも効率が段違いですし、確かに、今出てるこの青いのも前回いたあのボスだな。とりあえず次の目標はこの青いのですね。ボスをペットにできるってなんかすごい楽しい。今もエフリートをペットに連れ回してるしな。普通のゲームじゃあんま見られない光景。とりあえずボス級に強いペットで埋めて、さらに強い敵をペットにしてを繰り返していきます。ちなみにここは闘技場のウェーブ12です。一度に5体くらい出てくるのでまあそのうち仲間になるでしょう。ちなみにペットになる確率は 1% です。うわぁ、普通に周回してたらかなり運が良くないとペットにならないな。味方になった時のステータスの高さはとんでもないので、ぜひゲットしておきたいところですね。編集地点の現在、リエンドにアップデートが来ました。話題転換が急すぎる。なんかこの前もアップデートしてませんでしたか？公式ツイッター見て調べてみましょう。これが今回のアップデートですね。そしてこれが前回、これが前々回です。平均して2日に1回くらいアップできてるんだけど。さすがに働きすぎじゃない？まあ私たちユーザーからしたら永遠に追加要素増えて嬉しいですけど、一旦2、3回行動するボスみたいな感じ。ちょっと何言ってるのかわかんない。そっか。ってことで開始から約10分くらい、ようやくペットになってくれました。てこずらせやがって。ってことで次の目標に来ました。いや展開が早いこと早いこと。ここは天空の塔3階西の、アビスマーダーがいるところです。お目当てはアビスマーダー、そして天空の塔最上階にいる雑魚敵の鳥と、ボスの祖父です。こいつらはイフリートや深淵さんに負けないほど全員強く、特に祖父は飛び抜けて強いです。HP35 万。もう主人公の何倍、何十倍ってレベルだな。そんなわけなので、ぜひ仲間にしたいですね。ちなみにここ、天空の塔3階西ですが、このように隠し通路があるんですよ。ここの奥にはとんでもない強さを持つ、デモンフユーリーという敵がいます。ステータスバグかな？ってことであわよくば仲間にしたいのですが、一戦がかなり長く、ペットになる確率も 1% とかなり低いので後回しにしようと思ってます。でもまあ動画的に、一応1回だけ戦ってみましょうか。こちらが例のデモンフユーリーです。動画は10倍速でお送りしています。不用意に近づいたら秒で死んじゃうので、遠くから魔法を打つ卑怯スタイルですね。地味に今のレベルだと雑魚敵がめんどくさい。確かに、こんだけ時間がかかって1体しか倒せないのに、その上で 1% を狙うのはさすがに現実的じゃないな。一応こいつはレアな素材を落としますが、現状レアすぎて使いどころもありませんからね。かなりの経験値がもらえますが、正直その辺の効率良さげなところでレベル上げしてた方が全然早いですし、本当に動画のためだけに戦っている現在です。ちなみに録画外でたまたまここ見つけて1回だけ倒しました。こいつ倒すの2回目なんだもっと時間有意義に使え。すっごい正論が来た。そんな会話をしていますが、戦闘時間約2分、残り体力半分くらいですね。ってことはこのペースだと1体につき10分か。10分あったら何ができる？ローグウィズデッドの表4周はできるぞ。どっちもどっちすぎる。そういうことなので、そろそろ倒せますね。まあ別に倒した先に何かあるわけじゃないんですけど。はい、撃破。よし、それじゃあペット勧誘始めましょう。いや、何してんの？最上階行ったんですが、祖父が全然仲間になってくれないので八つ当たりに来ました。鳥は結構なってくれたんですけどね。八つ当たりするにしては相手が強すぎる気がするんだけど。ほら、1% にかけて仲間になってくれるかもしれないじゃないですか。無茶言うな。今回はラック重視の装備にしているので実際は 3% くらいにはなってると思います。だとしても無理だろ。それなまじわかる。お分かりいただけただろうか。仲間になっちゃった。もしかして、賄賂？いやさすがに強すぎませんかねこの子。普通に全部のステータスが主人公の数倍以上あるのやばい。HP に至っては85万ですからね。なんだこれ。ここは、INT 重視の装備と捨て振りで魔法を3発はなっても倒しきれないレベルのモンスターである鳥がいるエリアです。イフリートと深淵さんが即死なところからも、敵の強さがわかりますね。1体だけ超スペックでなぎ倒してるやついるんだけど。ほんまこいつなんなん頭おかしい。一応お目当てだったボスの祖父が出てきましたよ。魔法3発で大体7万ダメくらいってとこですかね。この黒い子は1発3万弱のクリティカルで6万ですね。もう主人公いらなくない？うわぁ、あんなに強くて勝てなかった闘技場のウェーブ15がこんなにあっさりと。今これ本当に同じゲームしてます？
そこも疑っちゃうレベルなんだ。あ、そういえばこれのちょっと前にピラミッド攻略しました。ここのボス5体、ちょうど欲しかった素材のオリハルコンとダマスカス落としてくれてよかったです。前回のマップ攻略もかなり短縮してて意味わかんなかったけど、ついに超倍速で右下に流して事後報告するようになっちゃった。いいんですよ、こうでもしないと動画と編集中の進行度がかけ離れちゃうんですから。あ、ちなみにこの砂漠地下のボスのノアさん、さっきゲットした黒い子と同じかそれ以上くらいに強かったです。じゃあやっぱりそっちも動画にした方がいいのでは。わろた。何わろてんねん。というかこの闘技場19ウェーブのボス、この黒い子がいてもなお結構苦戦してるんですけど、まあこのペットの編成、他2人が実力不足感あるしな。本当ならソフとか、砂漠地下のボスたちも連れてくるべきだったりするんでしょうね。あとは動画ではまだ言ってないですが、ま炭鉱ってエリアの敵とかも、ちなみに炭鉱は編集中時点の今でも大して言ってません。なんかかわいそうだからその炭鉱とやら攻略してあげて。正直あそこに行く価値がなさそうに見えるんですよね。レベル上げもお金稼ぎも素材集めも全部できる場所がこの後出てくるので、あ、黒曜石だ。地味に結構探してました。そんなにレアな素材なのか？あ、いや、なんとなくどこで使うかは予想ついてたのにドロップする敵が本当に見当たらなかったので、ここでゲットできるんだなって感じです。闘技場にいるおじいさんが、黒曜石があれば友人の占い師がうんぬん言ってるんですが、その占い師の場所がなんとなくわかりまして、この窓井の森になんか予言とか言ってる人がいるんですよ。あ、この人です。結構これでどうなるのか気になってたんですよね。なるほど、ここに来てようやくって感じなのか。どうやらオーナーズクラブとやらに行けるみたいです。早速行ってみましょう。どうやら冒険中にたまにゲットできるスターコインを使って、特別なダンジョン、というか部屋に行けるみたいですね。ボスがいる部屋だったりそれとは別に強敵がいる部屋だったり、レアモンスターの部屋だったりと様々。なんかちょっとデバッグルーム感ある。わかる気がしなくもない気がする。お試しでボスの部屋に入ってみました。どんな感じなんでしょうか。あれ？なんもいなくない？って思ったら急に洞窟のボスがめちゃくちゃ出てきた。死んでますけど。ああ、こんな感じなんですね。なるほど。じゃあ強敵の間はどうなんでしょう。スターコインはこっちの方が消費量多いです。あ、天空の塔3階西に出てくるアビスマーダーだ。なるほどですね。ボスじゃないけどかなり強いボスクラスの魔物がランダムで出てくる感じなのかな。多分そんな感じでしょうね。というかこんだけいたらすごい経験値もらえるのでは？全滅させました。今の1回で7もレベル上がったんですけど。なんかとんでもないところに来てしまったみたいだな。いやー、ここ楽しいですね。まだ見たことない敵が出てきて、すっごい量の経験値落としますよ。転生がはかどりまくる。ああ、そういえば前回手も足も出なかったてっぺん峠、推奨レベル跳ね上がってたけどこういう施設があるからってことなんだろうな。よくできてますねこのゲーム。お、なんか知らないけど仲間になった。よし、この調子でじゃんじゃんレベル上げていきますよ。次回はてっぺん峠の攻略に行きたい。ちなみに編集時点レベル80ですがボコボコにされたのでレベル上げ中です。推奨レベル70とは一体。ってことで、ご視聴ありがとうございました。ちなみに、録画外でめちゃくちゃ仲間にしました。そこも動画にしろよ。